しくお願いします。1曲目は、エンクエントロス出会いという曲です。はい、ありがとうございました。1曲目、皆様との出会いを感謝を込めて、出会いエンクエントロスでした。2曲目は花祭りでいいのかな。2曲目はフォルクローレの中ではまあまあ有名な曲という2番目3番目ぐらいですかね。花祭りでいい。うちら単独でいい。うちら単独。はい、花祭りという曲です。すみません、ちょっと司会の方がちょっとMC 苦手なんだよね、見るか見るか。意外とね緊張しいなんですよ、こう見えて。はい。
花祭りという曲です。聞くとなんとなく聞いたことあるかなっていう方も多いんじゃないかなと思います。花祭りです。手拍子お願いします。¡Vamos!はい、ありがとうございました。花祭りというですね曲でした。結構皆さんもね知ってるかと思うんですけれど、10周年ミルカミルカ、先ほどですね、自己紹介を忘れたと言ってましたけど、最初からする予定なかったみたいですけれどねまあ後ほどもしかしたら第3部の方であるのかもしれません。2部でやらないんだ。やりましょうか。そっちからどうぞ、短めに。じゃあ K だからぜひお願いいたします。短めにって言われてました。すみません、ミルカミルカの長老の影山と申します。どうぞよろしくお願いします。もうすでに年なんで地方も始まっていて、演奏中に全然他のことを考えたりするので、よく間違えて、早く終わってしまったり、全然終わるところで終わらなかったりするのでよく怒られます。そういうことがあっても今日あるかもしれませんけど、もうすでにあったんですけど、まあはい、三方には担当してます。長岡と言います。通称のんさんです。よろしくお願いします。はい。チャランゴ声楽器ですけども担当してます、サピートと申します。10年前の、一番初めの時からいたんですけども、子育てとか、仕事とかでちょいちょい抜けてこの4月からまた復帰しました。よろしくお願いします。次の曲はヤキルナという曲です。打って変わって非常に静かな物悲しい曲です。人々の悲しみっていう意味ですね。
すごく重いけれども迫力のある曲です。結構好きな曲です。ジャッキー・ルナです。ありがとうございました。ちょっと頑張って吹きすぎたんで息切れてます。はい、それではですね、続きまして、ミルカミルカ歌姫がです。歌姫、怒られちゃいました。歌姫がですね、歌います。すごい練習の時もね、厳しい、一番厳しいんですよ、実は。僕らがよく間違えるんですが、そこもう一回やり直しって怒られますんで。お前
お前呼ばわりされちゃいますから。貴様だ。あ、貴様ですね。次の曲はですね、高原のどこかでという曲です。もう終わっちゃうね。私たちがこの10年間、やらさせていただいた中で、いろんなグループさんと仲良くさせていただくようになりました。睡眠楽団さんもそうですね。でその中で、ラス・セレシータスさんという東京のね女性だけのグループがあるんですけど、そこにその人たちのコンサートを私たちが見に行きまして、すごいいい曲をやられたもんですから、そちらに、ご連絡をしまして、ぜひやらせてくださいということでお願いをして、許可を得た曲です。ボリビアのですね古くからある伝承曲「カサルヘタ」という曲に、そこのラッセレシータスさんの藤崎さんという方が日本語の歌詞をつけたんですね。素晴らしい歌詞です。編曲も全く同じですね。違うのは技術本物は素晴らしいです、本当に。9月にね来ていただきますけれどもね、そんな形で、高原のどこかでという曲です。よろしくお願いいたします。
はい、ありがとうございました。うちのミルカの歌姫が歌ってちょっとだけハモらせていただきました。いかがでしたか？アンデスの風を感じていただけましたでしょうか？すいません、ありがとうございます。この今の歌詞の中でシークの音って言うんですけど、シークの音はこれなんですね。風のような音ですよね。サンポーニャのことをシークという言い方もします。飼育を吹く係の人を飼育係と言います。次はねですね、マリポーサという曲なんですけど、蝶々という意味がついてます。これはねちょっと皆様と一緒になってやりたい曲なんですよね。手拍子足拍子がありますので、初めての人も今日はいますので、ちょっとこの曲初めてという人、結構いますね。でも知ってる人あっちは知ってるじゃないですかと。このね楽器も使います。これ楽器なんですよ、これ。じゃあ、手拍言って途中でコンラスマーノスってパンパンパンってある。コンラスマーノスパンパンパン、コンロスタコス、タコスかことね、トントントン、コンロスタコストントントンというところがありますので、皆様のご協力をお願いします。どこで来るかは見ててください。Las poderas patriarcas
蝶々という曲でした。うちのメンバーの一人であるミルカ太郎っていう私じゃないですよ。私じゃないですよ。これちょっとグロテスクですよね。キルキンチョアルアルマジロマジロです。ですね。覚醒。まあ中はあれです楽器ですけれどもね。歌詞の中に出てくるマトラカっていうのがこの楽器の名前ですね。はい、マトラカという楽器です。じゃあ続きましてはトゥナパピータという曲なんですけど、これも一緒に自己紹介をやりたいとでかい人が言ってますのでやってもらいましょう。ね、じゃあ歌姫一応歌を女性ボーカルをやらせてもらってますゴッティと言います。はい、主にボンボン太鼓係でございます。結成10年なんですけど、私は結成して3年くらいから入って、7年なんか経っちゃった感じですけども、太鼓係のゴッティです。一応この人の相方をやってます。ラブラブ夫婦です。漫才じゃないですよ。こんにちは、柴田です。チャランゴとチャフだとかこういうのやってます。僕は正直音楽なんて金持ちの女の子がやってるピアノってイメージがあってなんか音がやるもんじゃないと思ったんだけど、長岡さんに勧められてやったら面白くて下手くそでもやってますよろしくお願いします。森野でございます。10年間ね、最初からずっといるわけですけれど、今年の3月までの2年間は私がエースチャランゴでありましたけど、また戻ってきましたんで合計8年間はこの人がエースです。またこれからエースの時代がね来るわけですけどね、苦々しく思っている森野でございます。よろしくお願いします。最後はですね、私三浦ストラトですけれど、ギターとボーカルを担当させていただきましてですね、皆さん楽器を持ち帰りとかやってるんですけれど、実は僕ギターしかできないもんですから、ほとんど持ち帰らしてずっと最初から最後までギターあるいはボーカル、サイドボーカルをやっております三浦です。よろしくお願いします。はい、じゃあツナパキターいきますかね。はい、練習しますか。途中でそう途中でこれもヘイっていうハーでしたハーっていうところがあります。なんとなくこの辺の人がこんなことやり始めたら準備ですからね、間合いは適当に測ってください。大体1人ぐらい間違える人がいるんですけどね。はい、よろしくお願いします。隣の人殴って喧嘩になることがありますのでということですね。Corazón en tus pensamientos, quiero ser aquel que ti desperte nuevos sentimientos. Una papita en tu corazón, en tus pensamientos, quiero ser aquel que ti desperte nuevos sentimientos. Y eternamente hasta la muerte viviré para ti. Mientras mi cuerpo sin
sesos. También quiero ser el jefe de la paz de tu sello. Lluvia quiero ser cuando florezca la flor de los sesos. También quiero ser el jefe de la paz de tu sello. Ingenuamente hasta la muerte viviré para ti. ¡Ja! Mientras mi cuerpo siga con vida, quiero ser para ti. Ingenuamente hasta la muerte viviré para ti. ¡Ja! Mientras mi cuerpo siga con vida, quiero ser para ti. Aquí.ありがとうございました。はい、第2部最後の曲ですね。はい、先ほどのスイム楽団さんは技巧派で知られておりますが、私たちミルカミルカは人数と音量で音圧で攻めようという戦略でこう住み分けができてますんでとにかくうち人数比較的多いんですね。だんだん人がこう増えてきてこう楽しくやってます。なんとか10年こう続いてるのもこうみんな気のいい仲間が集まってるかななんて思ってます。本当最後の、第2部最後の曲ですね。静かな本当はこれ大体別れの最後の曲にとして演奏することが多いようです。カチャルパリという曲ですね。3部はもっといい曲がいっぱいありますから皆さん帰らないでね